今回は横向きの人間を描くときに注意するポイントを4つ解説します。側面から見た人体はいくつかのポイントを押さえて描くときれいに見えます。それは膝から下の硬い部分の反り、背骨の湾曲、首の前傾、そして肩の位置の4つです。これらのポイントが欠けていなくても横を向いた人には見えますが、どこかバランスが悪く窮屈な印象です。今回解説する4つのポイントを押さえて描くだけで、横から見た人のシルエットが格段に美しく見えるようになるでしょう。まず最初のポイントは、膝から下の硬いと呼ばれる部分の反りです。この膝から下の部分は少し弓なりに後ろに反ったような形になっています。知らないと足はまっすぐ描いてしまいそうですが、硬いの反りは横から見た人体を美しく見せる大切なポイントです。少し詳しく確認してみましょう。こちらは横から見た足の骨です。足首から下の骨は省略しています。こうして見てみると、足の骨自体は比較的まっすぐ並んでいることがわかります。これなら足をまっすぐ描いてしまっても良さそうですが、ポイントは筋肉です。足は膝から上と膝から下で筋肉のつき方が大きく変わります。膝から上の太もも部分は骨を取り巻くようにぐるりと筋肉がついています。しかし、膝から下の硬い部分を見ると後ろ側には大きな筋肉がついているのに対し、前側にはほとんどついていないのがわかります。この前側の部分がすねです。机の角などで打つと痛いあそこです。この偏った筋肉のつき方が、弓なりに後ろに反ったような硬いのシルエットを作ります。この部分を描くときは腰から膝まではまっすぐ、そして膝から下の部分は少し弓なりに後ろに反らせるイメージで描くと良いでしょう。次に注意すべき点は背骨の湾曲です。背中をまっすぐに描いてしまうと、とても硬そうな体になってしまいます。背骨は曲がっていて、どこで出っ張って、どこで引っ込むのかを知っておきましょう。こちらが背骨です。背骨は頭から腰までつながる大きな骨です。部分ごとに頸椎やら胸椎といった名前がありますが、これはそれほど重要ではありません。それよりも背中のどこが出っ張って、どこが引っ込むのかを覚えておきましょう。上から順番に確認していきます。背骨は首のあたりで引っ込み、肩のあたりで出っ張ってきます。そして、さらに腰にかけて引っ込んで、お尻のあたりでまた出っ張ります。この背中の湾曲は、横から見た人体を描くときに一番目立つポイントです。どこが出っ張って、どこが引っ込むのかを、しっかり覚えておくと良いでしょう。3つ目は首の前傾です。前傾とは前に傾いているということです。人間の首と頭は円柱の上にボールが乗った単純な形ではありません。これだと首にコルセットを巻いているようでちょっと苦しそうです。実際の人間の首は少し前に傾く感じでついています。これは先ほど見た背骨の湾曲にも関係します。この部分の骨は頸椎と呼ばれる背骨の一部が頭に対して少し曲がってついています。これが首の前傾を作ります。この首の前傾は特に横から見た時に目立ちます。なので、側面人体を描くときには首を前傾させることで自然なシルエットが作り出せます。首を前傾させて描くときに胴体部分の形も少し調整しておきましょう。横から見た胴体部分は背中側が少し高く、胸側がなだらかに低くなる稜線を描きます。こうすることで前に傾いた首を胴体により乗せやすくなります。最後に肩と腕の位置です。横から見た人体を描くときに肩や腕をどこに描いたら良いのかというのも悩むところです。肩関節はかなり動く範囲が大きいので、前や後ろに出ていても間違いということではありません。物を抱きかかえるような時には肩は前に出ますし、胸を反らしたポーズの時などは背中側に動きます。ただ、普通に立っている状態の時に前や後ろに偏って肩がついているのは奇妙です。肩を動かさないニュートラルの状態であれば、横から見た時の肩の位置は胸と背中の真ん中あたりに描きましょう。高さは首の根元のすぐ下あたりです。特に動かしていない状態の横から見た肩の位置は体の真ん中あたりと覚えておきましょう。以上の4つが横から見た人体を描くときに特に注意すべきポイントです。人間自体は人体の基本的な比率やラフの描き方などを押さえた上で描いてみましょう。このあたりについて詳しく解説した動画のリンクは概要欄に貼っておきます。横から見た人体を描くときはいかにシルエットを美しく描けるかがポイントです。硬いの反りや背骨の湾曲などはこのシルエットを見せるときにとても重要なポイントとなります。ぜひ覚えておいて横から見た人体を描くときに意識してみてください。それでは今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。